モー湖は、ルーマニアの首都ブカレスト市内を、西北西から東南東に横切るドゥンボビツァ川の途中にある、人造湖で、ブカレストの中心からおよそ6キロメートル西北西にある。湖としては、市内最大で面積は246ヘクタールある。ドゥンボビツァ川に一定の流れを提供している。主に洪水から町を保護するために1986年に作られた。 レクリエーションエリアにもなっている。川と湖の境にはダムが設置してあり、洪水が予測されるとき、洪水を緩和するために湖の量を増加させることができる。湖の南には半島があり、北部には森井小島というブカレストの唯一の島がある。2011年にはボランティアが475本の木を植えた。島では何度か 大きな音楽コンサートを開催したことがある。湖はレクリエーションエリアとして使用され、航空ショー、ボー音、水上スポーツコンテストのようなショーがある。ライブ音楽祭やその他のコンサートが開催されることもある。ウィンドサーフィン、水上スキー、水上バイクその他のウォータースポーツも盛んで、森以降旅行先にするプロジェクトもあり、周辺エリアはモダンな住宅、 商業、ビジネスエリアになっている。ありがとうございます。